豚はモデル並み。豚の真実がやばい。豚って太ってて鈍そう。実は大きな誤解です。まず体脂肪率。人間女性は20から 30% ですが、豚はなんと 15% 前後。モデル並み。しかも鼻が長期用。鍵を開けてお散歩に行っちゃう豚もいるとか。さらに野生の豚は時速40キロで走れる。100メートルを9秒。人間の世界記録より速い。だから突進すればバイク並みの破壊力。そして泳ぎも得意で、犬かきでスイスイ。軽達者でお手やお座りもできるし、好き嫌いもある。豚は太ってるどころかモデルでアスリートで軽達者なスーパー動物だったんです。